はい、今回は金沢大学2017年オキシンの説明します。右に示したオキシン HL で表すことができると、で水液中で電によってヒドロキシ式の水素イオンが外れて L マイナスになりますとかね、で金属イオンと結合し有機溶媒に溶解するため金属の抽出に用いられると。また水素イオン濃度によって水素イオンを供給する一方で受容している H2L、まあ、ここに N のところに H プラスを付けるな。これらのイオンや、化合物が溶液に溶解している平衡状態濃度比分配 D は次のように表されるという、ね、この A 級というのは水溶液です。 A 級これは ORG というのはこれは有機溶媒というんですね。オーガニックソルトかな。維持式は次のように定義した HL 有機溶媒及び水の溶解に関わる平衡定数 KD、酸塩回定数 K1、 これ KD やな、これ KD ね、 KD で、K1、K2 で都市水素濃度を用いて二式のように表される。この問題は D の濃度を求めなさいというような、D は、この K1、K2 で表さなあかんということやから、まあこれ HL 分の HL オーガニックやから、この D の式を HL ここで割りましょうかね。こう HL の、AQ でこう割ったら HL のオーガニック、これな、これが、分子がこうなって分母が HL で割ったら HL の、AQ でこう割りますので、で割ったら H2L のプラスの AQ ね、でこっちはプラス1だな、プラスでこれも HL の AQ の、これは L マイナスの AQ だな。でこの、これがこれはこれやからな、が KD な、 KD で L マイナスの入ってる式な、これやな、これはこれ分のこれやから、これは、これは H プラス、これは H プラス分の、K2 かな、これはこれ1個したらな、こっちが HL の AQ プラス HL やから、これはその逆数やから、反対やから K1のK1、K2 これ逆になった K1、K2 が上で、これは K1 の H プラスか、こうなるな、 AQ ね、これが、HL を下へ持ってみてな、でこの H2N プラスを上に持ってこうか、こっちが移行したらな、 K1 が下になるな、これ移行したらこうなんですよね。だから D はこういう黄色の形で表されると。はい、以上です。